目を開いたままくしゃみをすると目が飛び出すことがあり、くしゃみの速度は時速 190km に達すると言われています。ミートバスタースはこの噂を検証しました。ある男性が特別な定規でくしゃみの力を測定し、ジェイミとアダムは高速カメラで撮影されました。ジェイミは様々な一般的なくしゃみ、誘発法を試みましたが効果がなく、最後に故障で強いくしゃみをしましたが、くしゃみ中に目を開いていることはできませんでした。アダムは手で目を開こうとしました。何度か成功しましたが、目は飛び出しませんでした。その後、眼科医に相談したところ、目の後ろの筋肉と神経のおかげでくしゃみで目が飛び出すことは不可能だと説明されました。結論、この噂は誤りです。